Spread out and track him down. どこへ行くつもりだ、誰かは分かってる。失せろ。飛行機から飛び降りたことはあるよな。墜落させたこともあるぞ。登山の経験は？もちろん。大牛と走ったことは？あるわけねえ。ほらやっぱりな。動物の何が気に入らないんだ。クソくらいだ。人間は全動物と戦争状態だ。奴らは人の上に立とうと進化し続けてる。情報は与えない方がいい。待てよ、子犬にもか？子犬は特にダメだ。奴ら人間社会に潜入してる。俺たちを調べてるんだ。そこまで言うなら子犬を飼わせてやるよ。マーカス頼む。俺に子犬を蹴るような真似はさせないでくれ。
大丈夫そうだな。最後の調整を加えてできたぞ。良さそうね。上司と向かう。ビールも頼む。あらあら素敵な眺め。ああそうだな。飛べライトフット。さてさて今からお楽しみだよ。きちんと設定したの？バカ、お前に聞かなくてもちゃんと分かってる。みんな静かにやるよ。ホームの CEO からサプライズの報告があるそうです。サプライズ、ね、そうなんだ。我が社の最新デバイスいよいよ発売となるホーム 2.0 だ。よしやった。ボタン一つ押すだけで。あれってデッドセックのロゴね。しっそ、あのごめんなさい、あれについてコメントは。ナイス。止めるんだ。おい終わり、終わりだ。いいな。デジタル時代の市民たちよ、ようこそ。ホームは騙そうとした。家を監視するシステムを皆に売りつけることでプライバシー、安全、利便性を保証したのだ。ホームは皆の生活を売る。実際は最高入札者に売り飛ばされるために月々の契約料を支払っているのも当然だ。目を覚ます時だ。自分を示す情報を取り戻すのだ。情報を制限できなければ誰かの手に渡るのだ。企業により優遇されることを祈るか、自分でその問題に対処していかなければならないのだ。デッドセックは真実を告げた。行動を起こせ。スティーブン、スティーブン、スティーブン。してやられたな。だがうるぼれ野郎が約束したな。しくじったな、スティーブン。最近失敗が多いじゃないか。座れ。君には手段を与えてやった。先手を打てる状況だったのに、よりにもよってテレビでこき下ろすとは。あの映像も細工されているんだろうな。奴らには近づくな。私が責任を持つ。君は私に手出ししたことを弁護士に謝るだけでいいんだ。大丈夫か？大丈夫だな。いいたまえ。それでいい。水を持ってこよう。Thank you.